こんにちは、KVG チャンネルです。ご視聴いただき、ありがとうございます。今回は、焚き火用の薪作りです。剪定した太めの枝や、倒れた木を集めてきて、適度な長さに切り、斧で割って乾かします。薪を斧で割る時の感覚は、快感です。